legend. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. All troops deployed. 俺はヒーローじゃない、呪術師なんだ。性別も知らない恵みなんて名前を付けた父親は今もどこかで朦朧と生きている。自分の良心に従って人を助ける。ここまでだな。何秒気を失ってた。不平等な神さん、後悔、知事、人間の負の感情が呪いの源になる。強くなるんだ。それのためなら何だって。ここまでだな。何秒気を失ってた。なあなあ、早くみんなのとこ行こうぜ。 Request backup. 恵みなんて名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。神さん、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。 悪人が嫌い、殺人が想像に感じせ一丁前に息をしやがる。 An enemy has been slain. 因果応報は全自動ではない。人は法の下で初めて裁かれる。 Initiate retreat. こ
人を助ける。因果応報は全自動ではない。払います。俺の性別も知らずめぐみなんて名前をつけた父親は今もどこかでのうのうと生きている。人間の負の感情が呪いの源になる。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。平等な現実のみが平等に与えられる。更地みてえな想像力と感じ一丁前に息をしやがる。強くなるんだ。そのためなら何だって。性別も知らずめぐみなんて名前をつけた父親、今もどこかでのうのうと生きている。自分の良心に従って人を助ける。全部払えたか。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。払えたか。巡査、効果、知識、人間の負の感情が呪いを自分の良心に従って人を助ける。平等に与えられている。更地みてえな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。
なるんだ。そのためなら何だって。俺の性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親は今もどこかで炎と生きている。 Slain. なあなあ、早くみんなのとこ行こうぜ。新さん、豪華な一塾、人間の負の感情が呪いの源になる。強くなるんだ。そのためなら何だって。悪人が嫌いだ。更地みてえな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。なあなあ、早くみんなのとこ行こうぜ。Launch attack. 自分の両親全部払えたか。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。俺の性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。悪人が嫌いだ。更地みてえな想像力と感受性で一番息をしやがる。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。 不平等な現実のみが平等に与える。 Spree. Launch attack. Slain Lord. 俺は強くなる。そのためなら何だって。新さん、豪華な人間の負の感情が呪いの源になる。なあなあ、早くみんなのとこ行こうぜ。自分の良心に従って人を助ける。Request backup. 俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。